ミレム。リムルよ、大変なのだ。もうすぐ生まれるのだ。お気をつけミレム。大変。布を持ってまいります。乗り越えるべき課題はたくさんある。それでも紹介するのだ。私の友達のガイアなのだ。ようこそテンペストへ。歓迎するよ。